どうも、こんにちは。Uber Eats の配達を始めてから2ヶ月が経ちました。配達にもだいぶ慣れました。そして、これから夏、気を引き締める意味を込め、己の稼働を振り返りつつ、道具と装備を見直したいと思います。以前、ダイソーで配達グッズを揃えるという動画を出したんですけれども、この2ヶ月の淘汰の結果、どれが残って、どれが使わなくなったのか、あるいは一度も使わなかったのはどれか、ということについてもお伝えします。まずは、スマホですね。使っているのは iPhone 7です。これで、特に支障をきたしたっていうことはありません。装着しているのは、ハードケースのみですね。私、雨の日は稼働しないんで、防水ケースはありません。で、これからの季節は、熱が心配ですね。熱暴走で、アプリが止まったり、落ちたりっていうのが心配です。で、その対策はまた、いずれ考えたいと思います。スマホの料金プランは LINE もです。ソフトバンクからこの LINE もに乗り換えたんですけれども、ちょっと使えるか心配でした。で、自分は愛知県の主に豊田市と名古屋市で稼働してるんですけども、その自分には特に問題はないです、今のところ。あとこれ、月に 20GB の制限があるんですけども、私は昼だけしか稼働しないので、その自分には問題はないです。特に私は外で重い動画を見たり、ゲームをやったりっていうこともないので、月 20GB もあれば十分っていう感じですね。今月の今25日なんですけど、まだ 4.02GB しか使ってないですね。多分これ1日ずっと稼働していても、20GB で足りるんじゃないかなと思ってます。あとこれ、5分以内の通話は無料になるっていうオプションが今サービスで1年間ついていますので、お客さんやお店に問い合わせの電話をかけるときは躊躇せず電話かけることができます。大体問い合わせは5分以内で終わるので、ほとんど無料で電話をかけられるかなっていう感じです。私はアドレス125っていう 125cc の原付原種で稼働しています。で、スマホはこのスマホホルダーに装着してアプリを使っています。今まで外れたりしたことはないですね。開閉も楽で重宝しています。そしてクランプバーにスマホホルダーを装着しています。頑丈でこれも今まで問題はありませんでした。アドレス125にはこれのみで装着可能です。何かパーツを追加したり、車体を削ったりする必要もありません。モバイルバッテリーは、これがダイソーで1000円で購入しました。1万ミリアンペアアワーのやつです。半日稼働ぐらいだったら、これ一つあれば十分かなって思います。一応予備のバッテリーも持って行っています。こっちは3コインズで買ったやつですね。確か1500円ぐらいだったと思います。これも1万ミリアンペアアワーのやつですね。スマホとつないで、こっちはラックに入れて使ってます。で、このモバイルバッテリーなんですけど、ピックアップとドロップの都度、ちょっとラックに入れたまんまで盗難が怖いんですけど、その時はその時で諦めます。1000円なんで。で、このハンドルカバーはもう熱いので外してあります。ナックルガードはちょっと外すの面倒なんでそのままです。で、バッグですね。このカラビナで固定しています。私のアドレス125はフラットシート仕様なんで、安定感はありますね。
自分が確認した限り、今まで商品を崩したことはありません。このカラビナなんですけど、最初の頃は4つつけてたんですけど、今、両サイド2つだけですね。これでも全然大丈夫なんで、今はこれでやってます。あと、盗難防止で、このダイヤル付きのカラビナもバイク用品店で買ったんですけど、ダイヤルを合わせるのがちょっと面倒なんで、今はもう使ってないです。盗難防止には、このワイヤーロックを使ってますね。こっちの方が楽です。バッグの中身なんですけど、ここに4箇所、両サイド2つずつ、ドリンクホルダーの網があったんですけど、私はもう全部切りました。後で、やっぱり必要だったなって思うことはなかったですね。もう切って正解でした。この仕切りは縦にして2ブロック半々にして使うようにしています。で、これちょっとどっちかにずらしてつけて、ドリンクがすっぽり入るようにしている方もいらっしゃるようなんですけど、それは個人の好みでやればいいかなと思います。で、この仕切りのマジックテープなんですけど、私はここちょっとマジックテープを買ってきて、ここで貼り付けて塞いでいます。というのもちょっと服の素材によっては、これマジックテープについちゃうことがあって、商品を入れたり出したりする際にくっついちゃうことがあって、それがちょっと煩わしいんで、ここ塞いであります、マジックテープ。下もマジックテープあるんですけど、こっちも上と同様、塞いであります。っていうのも、商品の大きさによって、この仕切りをずらさないと入らない場合があって、その時こっちの下のマジックテープがくっついてると、ちょっとずらす時に面倒なんで、ずらしやすいように、下もマジックテープ塞いであります。で、くっつけるときも、ここだけくっつければいい感じですね。で、下がくっついていない分、ちょっとここ、ずれるんですけど、問題はないですね。ここだけくっついてれば、私はいい感じです。あとはこのバッグのカバーですね。これは、こういう風に、こういう風にかぶせて使います。これで稼働の前と後に紙や汚れから防ぐことができます。これダイソーの200円のバッグだったんですけど、取っ手を切って、で、そこに穴を開けて細工してあります。ここに最初からマジックテープがついているので、被せるだけだと不安っていう場合は、バッグのところに貼り付けて、飛ばないようにしています。で、ヘルメットが OGK カブトのエアロブレード5ってやつですね、これ。ブルーのミラーシールドをつけています。これで眩しさや日焼けからは、守れるんじゃないかなという感じです。フルフェイスのデメリットとしては、重い、熱い、あと、被ったまま飲み食いできない。それからお店にこのまま入ることができない。お客さんと対面するときも被ったままは無理っていうのがデメリットですね。ジェット式ヘルメットや、あとハンキャップっていうんですかね。そういうヘルメットでの稼働も考えたんですけど、やっぱり安全を優先することにしました。やっぱり万が一顔面ダイブでもした時を考えるとちょっと恐ろしいので、ヘルメットはピックアップやドロップの都度脱いでリアボックスに入れています。そのリアボックスの蓋がバッグに当たって突っかえるって以前動画でお伝えしたことがあるんですけど、
特にそんなに問題はないです。使えることは使えるんですけど、ちゃんと収納できて困ったことはありません。次はマスクですね。使ってるのはこの不織布マスクです。これはダイソーで買いました。今でもずっと使っています。この30枚入りのやつ、以前はもうコロナ禍のマスク不足で全然なかったんですけど、最近また見るようになりましたね。で、以前だったら他の店で50枚入りで2000円とか3000円とかで売ってたんですけども、今は100円でこれが30枚入りが買えるっていうのはありがたいですね。フルフェイスヘルメットのデメリットの一つとして挙げられるんですけども、マスクをつけるにはその都度ヘルメットを脱がなければいけないっていう面倒くささがあります。このグローブはワークマンで買いましたね。こんな感じですね。指が出てるんで、このままスマホも使えますし、で、ここに手のひらにパッドがついてるんで、ハンドルを握るときも力を軽減してくれて便利ですね、これ。ただ、やっぱここ、指が出てる分は日焼けしちゃいますね。ちょっとわかりますかね、これ。ちょっと、ここの出てる部分、日に焼けちゃってますね。ちょっと指を切断されたカイジみたいになってますけど。これは今後どうするかちょっと考え中です。で、次が除菌スプレーとキッチンペーパーです。これもダイソーで2つとも買いました。最初からこれも使い続けています。で、稼働前にこれでスプレーして、ここ開け口がゴムで縛ってあるんですけど、こうやって取って、で、これで拭き取るっていう感じですね。で、あとこのキッチンペーパーは商品の固定にも使えますね。柔軟性があるんで、結構融通が効きますね、これ。すごい思ったより便利でした、これ。で、例えばこういう商品があったとして、こういう風にバッグに入れた時に、これを使うとすると、こんな感じで入れますかね。で、こうやって縮めたり曲げたりできるんで、こういう風に商品の形とか大きさに合わせて、変形することもできるので、便利ですね、これは。で、次は、アルミシートと保冷保温バッグです。こちら両方とも商品の固定に使っています。これ、曲げると、なんて言うんですかね、バネの作用。この戻る力で結構使えますので、商品の固定に便利なんですね、これ。この保冷バッグも同様で、こうやって畳んで、商品を固定するときにこうやって畳んで使います。コンパクトで使いやすいですね。こういう風に曲げれば、こうやって使えますので戻る力で。結構、これも便利ですね。こんな感じで使ってます。で、こっちのアルミシートなんですけど、このサイズですね。160×90 センチのやつなんですけども、こうやって縦にするとちょうど、このバッグの、この縦のサイズにぴったり入るんですね。このアルミバッグも同様にこうやって入りますね。だから、すごい収納にも便利で、取り出しやすくて使いやすいです。場所も取らないんで、これあれば重宝するかなと思います。で、このアルミバッグなんですけども、これからの季節、商品を入れて保冷用にも使えるかなって思ってます。で、次が、このレジャーマットですね。これもダイソーで100円で買いました。で、これは商品の固定に使えます。ここで、こうやって広げられるので、これも融通が効くかなって思います。これも最初から使い続けてますね。すごい軽いんで、軽くてコンパクトで、邪魔にもならないんで、すごい重宝してます。
で、これ、おまけに、この長さが、このバッグの縦の長さとちょうど同じなんで、こうやってすっぽりはまって、固定にも便利ですね、これ。サイズがちょうど同じなんで、こうやってスポッて入れられますね。で、これも柔軟性あるんで、結構用途に応じて変形できるっていうのも便利ですね。広げれば、こういう風に、変形できるんで、これなら自転車稼働の人もそんな重くないんで邪魔にはならないかなと思います。で、次がこのウェットティッシュですね。この箱タイプなんですけども、これもダイソーで買ったんですけど、今はもっぱら商品の固定に使ってます。当初は商品がこぼれた時のために拭き取るものとして予定していたんですけど、その機会は一度もなく、ティッシュとしては一度も使ってないですね。で、あとこれちょっと重いんで、ちょっと今使おうかどうか、今後使おうかどうか迷ってますね。これ折りたたんだり曲げたりできないんで、ちょっと不便かなと思ってます。こういう風に固定して使うために持ってます。あとはハンドタオルですね。これも昔ダイソーで買ったような記憶があります。今ジェットタオルとかないんで、これで手洗いした際は拭いてます。次は飲み水です。これからの季節は特に必要になってくるんじゃないかなと思います。自分はアドレス125の前の方のラックにこうやって突っ込んで入れています。フルフェイスヘルメットなんで、前にも言った通り、ちょっとこのまま被って飲むっていうのはできないんで、そこは不便なんですけど、水は今後絶対必要になると思います。絆創膏です。些細な傷でも、傷口を晒すのはちょっと、やっぱり不衛生なんで、間違っても商品に血とかついてはいけないので、これは持っていた方がいいですね。これ箱ごと持っていくのは不便なんで、私はこのバッグに貼り付けたポーチに、数枚入れてますね。いつでも使えるように、すぐ取り出せるようになってます。メモ帳と付箋とペンです。これダブルの配達の時に、もし番号が貼ってない場合、どっちの商品がどっちの番号かわかんなくなっちゃったっていうことがないように、これ商品番号を書いて、それぞれ貼り付けて区別できるようにっていうことで用意したんですけども、メモ帳も何か問い合わせの電話とかで話しながらメモするっていう時に必要かなと思って買ったっていうか用意したんですけども、これまだ一度も使ったことないですね。これはなくてもいいかなと思うんですけど、一応今万が一のために一応常に持ってるようにはしています。これもバッグに貼り付けたポーチにこういう風に入れていつでも使えるようにしています。養生テープです。崩れやすい商品があったとして、これを、こういう風にバッグに貼り付けて固定する予定のものだったんですけど、結局一度も使ったことはないです。普通に固定すれば、ほとんどのものは問題ないので、このテープは使わないと思います。で、次は、この滑り止めシートですね。これ、商品が滑らないために、このバッグの底に敷きました。こんな感じですね。ただこれ、仕切りをずらすときに、こうやって崩れてしまうので、それがちょっと煩わしかったですね。この度に崩れるたびにちょっと直すっていうのはめんどくさいんで、もうこれはスタメン落ちです。効果はあるんですけど、これ、滑らないっていうのは、ただ普通に商品固定すれば問題ないので、これは必要なかったですね、私には。で、あとは、ティッシュですね。これ、普通のティッシュなんですけども、商品がこぼれた際に拭き取るためのものとして購入したんですけども、先ほどのウェットティッシュと同様、
一度も使ったことはないですね。まあそもそもこのキッチンペーパーがあるので、こっちはもう必要ないっていう感じですね。発泡スチロールのレンガですね。これは商品固定のために2つ購入したんですけども、まあ最初は使ってたんですけども、まあこんなに持ってても意味はないなと思って、今ではもう使っていませんね。まあ持っててもないです。まあなくても全然問題ないです。今んとこ。タオルです。これも商品固定のためにダイソーで購入しました。これ便利なんですけど、バッグのマジックテープに貼り付くことがあって、ちょっと地味にストレスでしたね、これ。これが度重なると結構、塵も積もって結構なストレスになりますね。あと、たまに外に出迎えてくださるお客さんがいて、商品受け渡しの際にバッグの中を見られることがあります。で、そこになんか生活感のありそうなタオルがあると、不衛生に見られるんじゃないかとちょっと思いました。これ私個人の意見なんですけど、色あせたりよれたりしたタオルがあると、お客さん、それ綺麗なのって思うんじゃないかってちょっと思いまして、で、それでちょっと使うのやめました。で、その点に関して、私はこの先ほどのアルミシート使ってます。まあこれならそんなに、不衛生に見られることはないかなと思ってます。ビニール袋です。こっちが S サイズで、こっちが M サイズ。2つ買いました。これらはお店の袋が破れた時の予備のために買いましたが、まだその使う機会はありません。また最初の頃は紙袋だけの商品をいちいちこれらの袋に入れてたんですけど、今はもう入れていません。まあかさばらないので、一応バイクのリアボックスには置いてはあります。最後になんでダイソーの商品ばかり使っているのかっていうことなんですけども、それは替えが利きやすいからです。それらがなくなったり壊れたりした場合でも、店舗がたくさんあるので、稼働の途中でもすぐに買いに行けることができます。あらかじめどの品物を使うか決めておけば、購入する際も迷うことがなくなります。一度これっていうものを決めておけば、どれ買えばいいんだっけとか、どのサイズを買えばいいんだっけっていう迷いがなくなるので、効率がいいんですね。それだけの理由なんで、私はダイソーが便利だと思っています。では、長らくのご視聴ありがとうございました。